スマートフォンが出回る以前にガラケーの時代がありましたけど、私が使っていた最後のガラケーが、これ、カシオの GZ1。 しかし、スマホに切り替えたからといってこいつは用なしとなったわけではありません。そうです、目覚まし時計として使い続けておりました。10年間、私を覚醒させ続けた頼もしいやつなんです。本来これね、アウトドア仕様に作られたガラケーで、衝撃に強く、水の中に落としても平気なんです。だけど、アウトドアとしてではなく、長いこと目覚まし時計として使われてきたのです。インドアだっていいじゃないですか。僕の大事な相棒ですよ。私の毎日のスタートはいつもこいつと共に始まったんです。陰ながら私を支えてきたこの時計、いや、時計じゃなくてガラケー GZ1 に厚労省を与えたい。頼りにしてるぜ GZ1。 これからもよろしく。